はい。あ、キャベツ。へえ。引っ越した？うん。どこに？隣。隣？隣ってまさか？うん。マリオの隣の203号室。これで一緒に年越しそば食べれるね。マジかよ。あ、ん？よーマリオ、引っ越し祝いじゃ。一緒に飲むぞ。お、キャベツも来てたんか。ちょうどよかった。へえ、ジョーが歌ったんだ。ああ、ま、急な話だったんで2曲だけだったけどよ。もう観客は総立ち、女どもはメロメロちな。そうか。いやー、このまま行きゃ俺たちビッグスターのマブダチなんてことになるかもな。そうじゃ、来年は俺ジョーのマネージャーやってやっかな。あいつ頼りないけ。いや待てよ、それより芸能プロを立ち上げるってのもあるな。ん？何ニヤニヤしとんじゃ。お前ってジョーの話するとき本当に嬉しそうだな。バカ言ってんな、なんで俺が。ねえジョー、どうして音楽を？ただ歌うのが好きってわけじゃなさそうね。妹がいるんです。妹？俺と妹はまだ小さい頃に親に捨てられて一緒に施設で育ちました。でも妹は里親にもらわれて今はどこで何をしているのかさえわかりません。だから俺、一日も早く有名になりたいんです。有名になって妹が俺の存在に気づいてくれたらまた会えるのかなって。それいけるわ。え？生き別れの妹と再会するために歌い続ける青年、泣けるストーリーじゃない。それでファイブレモンスに入る前は何をしていたの？ん？僕らの行く先が。ジョーはがむしゃらに歌った。川又の指導のもと必死になって練習した。一日でも早くビッグスターになるんだと。おお、そうか。やっぱ年明け早々じゃ商売にならんな。しゃあね、ちっと早いがマリオんとこに行くか。ん？おお、そうじゃねえか。何してんだ、初詣か？正月ぐらいは休みあるんじゃろ。お前の知り合いか。まあいいや、この後暇だったら一緒にマリオのとこに行かねえか。みんな呼んで派手に新年会やろうぜ。ジョー、スッポン、もう俺に構わないでくれ。俺のことはほっといてほしいんだ。やろう、ふざけるなってんだ。何が俺のことはほっといてくれだ。寝ろ、こっちから寝かせぎじゃん、バカ野郎。やれやれ、新年早々すっぽんの愚痴を聞かされるとはな。何？
たまに集まったんだ。楽しく飲ませろ。もうあんなおたんこなす知らん。一生口聞いてやらんけ。もうおがるじゃん、おがれ。そのくらいにしとけよ、すっぽん。ジョーは今大事な時期なんだろ。仕方ねえじゃねえか。これから華々しくデビューしようって男が年少上がりじゃな。おそらくその連れがマネージャーで、俺たちとの関係を切るよう言われたんだろうよ。でもよ、すっぽん、おめえだって本当は分かってんだろ。要するにお前、ジョーに構ってもらえなくて拗ねてるわけだ。笑おう、誰がちょ。大丈夫、僕が一緒に遊んであげまちよ。キャベツ、この野郎。よしよし、俺らも交代でおめえのおもりしてやっからよ。触んなって。よしよし、触らなくてな。ストップストップ。全然声が出てないじゃない。すいません。まあいいわ、15分休憩しましょう。ところでジョー、少年院の連中とはちゃんと縁を切ったんでしょうね。はい。ジョー、マリオ、しばらくだな。少し話せるか。悪い、今忙しいんだ。すぐ済むからよ。話って？まあ座れよ。すっぽんから聞いてるだろ。ああ、いつベロベロに酔っ払って愚痴ってたぜ。聞いた通りだよ。もうお前らと関わるつもりはねえ。誰もお前の足を引っ張ったりしねえよ。お前がたった一人で戦ってること、みんなちゃんと分かってるよ。だから俺たちのことは気にしねえで精一杯頑張ってくれ。マリオ、俺の新しい住所だ。何かあったら連絡しろ。俺たちにできることがあったら何でもやるからよ。それとお前がでかいステージに立つ時が来たら、すっぽんのやつを特等席に座らせてやってくれ。頼むな。その時まであいつのこと忘れないでやってくれよ。ってなこと言ったのに、みんなどうしてそんなに優しいんだ。メグに届け、アンちゃん聞いてくれ。俺思いのありったけを込めて歌うよ。それにしてもすごいな、ジョーの人気は。そんなことないですよ。おう、しげよ。父ちゃん、今日もかっこよかったぞ、父ちゃん。そっか、ありがとう、しげよ。お
い、ジョー。え？お前もなかなか良かったぞ。まあ、父ちゃんには負けるけどな。サンキュー。ビッグニュースよ、ジョー。ウエスタンフェスティバルだ。いいですね。あ、これが何か？出演者のところをよく見てごらんなさい。わ、これは来たのよ。あなたがスターへの一歩を踏み出す日が。本当ですか？本当に俺があのウエスタンフェスティバルに出演できるんですか？私に任せておけば大丈夫って言ったでしょ。おめでとう。やったな、ジョー。ありがとうございます。さあ、本番まで時間ないわよ。レッスンしなきゃ。やったよ、メグ。ねえねえ、知ってる？今度のウエスタンフェスティバルにすっごいイカした子が出るんだって。知ってるよ、確かキングに出てる子でしょ。ねえ、チケット取って見に行かない？行く行く。ねえ、あんたはどうする、メグ？うん、私興味ないから。ジョーと離れ離れになったメグは美しい少女となって罵声のキャバレーでホステスをしていた。やっとの思いで行き着いた場所だった。クソ、ジョーの野郎、上等な真似してくれるじゃねえか。どうするミッキー。二度と歌わねえって言ったのに、約束破ったのはあいつなんだ。歌えなくするしかねえさ。いや、あいつはまだ使えるよ。どういうことですか、坪内さん。ふん、ウエスタンフェスティバルのステージに立つのはファイブレモン氏なのさ。ウエスタンフェスティバルのバックバンドにオタクのファイブレモンスを？ええ、ジョーはまだ持ち歌も少ないでしょうし、そこをこちらでつなぐこともできます。あなたが私どもに断りもなくジョーを引き抜いたこともそれで水に流そうじゃありませんか。どうです、そちらにとっても悪い話じゃないと思いますがね。そこにいる三流バンドをジョーのバックバンドにつけろって。なんだと。確かに昔ジョーを顎で使ってた人間が今度は尻尾を振るっても面白いけど、あいにくもうバンドは決まってるわ。話が済んだらとっとと帰ってちょうだい。こっちは忙しいの。そりゃないでしょう、山内さん。こっちはその気になりゃウエスタンフェスティバルをぶっ潰すことだってできるんだ。なんだったら今ここで。その懐のおもちゃさっさとしまいな。バンドも三流ならマネージャーも三流ってわけね。私のバックには福本組がついてるの。あんたに私を弾く度胸あんのかい。福本組。弾く度胸もないんならとっとと消えな、この半グレが。ヤクザ半分、片木面半分のハンパモンが半グレだ。ハイエナのように片木をいじめて餌食にする。ヤクザにはあくまで卑屈で、片木には悪くて生ずるいから始末に悪い。あんなババアに尻込みしやがって、冗談じゃねえぞ。おい、あんたがビビってんなら俺らが直接女王を締める。ちょっと黙っててもらえるかい。ふざけんな、クソマネージャーが。てめえのせい。黙れってんのが分かんねえのかよ。坪内さん、俺がちゃんと蹴りつけるからさ。はあ、なんで俺に。今朝郵便で届いた。多分1枚しか取れなかったんだろう。
ジョーはお前に来てほしいんじゃねえかな。なんで俺が。マリオがもらったんだろ。お前が行けよ。店休むわけにはいかねえんだ。俺だって。誰かが、ジョーの晴れ姿を見届けなきゃ、アンちゃんに報告できねえだろ。報告？次の日が、アンちゃんの命日。そういうことだ。だからさ、頼んだぜ、スッポン。お前から、アンちゃんに報告してやってくれや。わかったよ。行きゃいいんだろ、行きゃ。やったじゃねえか、ジョー。なあ、いいだろう、メグちゃん。金ならあるんだ。な？この子よ、青い目の子。すっごく歌がうまいんだって。へえ、横須賀城って言うんだ。どうしたんだい、メグちゃん。してんの？早くしなさい。バンドのメンバーもう会場入りしてるのよ。どうしたんだ、ジョー。これから2000人の客の前で歌うのに、そんな辛気臭い顔してちゃダメじゃないか。川端さん、すいません。お世話になりっぱなしだったのに、結局俺だけがステージに出ることになって。何を言ってるんだ、ジョー。そんなこと気にするんじゃない。そうだよ、ジョー。第一、父ちゃんが出たりしたらかっこよすぎてお前が目立たなくなっちゃうだろ。こいつはいい。ジョー、君は一夜明けたらスターなんだ。スターは胸を張ってなくちゃ。思いっきり歌ってこい。はい。何なの、あんたたち。何しに来たの。決まってるじゃない、落とし前をつけに来たのさ。落とし前。ジョー、早く逃げるんだ。逃げるったって無理ですよ。ドアはここだけ。ちょっとあんたたち、やめなさい。黙れ。おい、ジョー、そこにいるんだろ。早く出てこい。父ちゃん。大丈夫だ、シゲオ。父ちゃんがついてるからな。うん。聞いてんのか、ジョー。出てこねえならこのババアからやっちまうぜ。シゲオ、お前に頼みがあるんだ。いつまでも出てこねえのだな。おい、チャーリー、ババア押さえてろ。おい。水上マリオ、このメモの住所に住んでる水上マリオって男にこのことを伝えてほしいんだ。頼む、シゲオ。マリオ、水上マリオ。観念するんだな、ジョすれば。裏切られた時の絶望が大きいことを知っていながら、胸の鼓動が高まるのを抑えきれないメグだった。冷めた眼差し、何を見続けるのか、
守るべきもの、鏡さえ欲しくはない。 Even if it's away 知識もない so far away、 バラせばギリラ、今解けない絆が運命と交錯してゆく。ビッグスターへの幕は上がった。一人待つ妹、囚われのジョーはマリオに全てを託す。